ご視聴ありがとうございます。シンガーソングライターのパクユーです。9月4日日曜日22時から夏の終わりの曲聞く生配信開催します。曲聞く生配信とは YouTube パクユーチャンネルの視聴者の皆さんが作ったオリジナル曲を僕と配信に集まった視聴者の皆さんとで一緒に聴くという企画です。クリエイター同士の情報交換や創作のモチベーションアップを狙いに定期的に開催しています。エントリーの条件は一つだけ、当日生配信に参加できること。当日紹介する楽曲は5曲です。僕の私の楽曲を聴いてほしい、聴かせたいという人は説明欄に記載している URL から応募フォームにアクセスしていただき、必要事項を記入してエントリーしてください。エントリー期間は9月3日土曜日23時59分までです。配信の中で抽選を行い、紹介する楽曲を決めていきます。1曲紹介したらその楽曲についてみんなでコメントでコミュニケーションを取る時間を少し設けて次へ進めていきます。テレビの歌番組をイメージしていただけると分かりやすいでしょう。抽選で選ばれた楽曲を制作した人が、もしその時点で配信に参加していないという場合には再抽選を行います。自分の楽曲が紹介されるかどうかっていうのは配信に最後まで参加しないと分からないっていう形にはなってしまいますが、様々なバックボーンを持ったアーティストの楽曲が聴ける機会っていうのはとても貴重ですし刺激的だと思います。スキルや経験は問いません。初めて曲を聴いてもらった時のリアルな反応が知りたいという方、制作のアドバイスが欲しいという方、パクユーを利用してファンを増やしちゃおうという方、どんな動機でも構いません。普段は、プロのアーティストの作る作品に対して、歯に衣着せぬ発言を繰り返している私パクユーではございますが、この企画に関しては批評的なスタンスは一切取りません。ポジティブでピースフルな企画ですのでご安心ください。夏の終わりの曲聞く生配信は9月4日日曜日22時開催。エントリーは説明欄に記載している応募フォームから。締め切りは9月3日土曜日23時59分。右上の情報ボタンからすでに配信ページにアクセスできるようになっています。自分は曲は作らないんだけどっていう人も楽しめるのがこの企画です。新たな才能、素晴らしい楽曲に出会えるチャンス。ぜひリマインダーを設定して配信にご参加ください。たくさんのエントリー、そして配信へのご参加お待ちしております。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのコメント、チャンネル登録、高評価が動画制作のモチベーションにつながっております。ぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。また次の動画で、そして曲聴く生配信でお会いしましょう。